ゆりです。今では珍しい香港機だけがはためく場所の定点観測をして、今日は空港へ向かっています。2カ所あるのですが、一方はとても綺麗に写真を撮ることができました。空港へ着いて真っ先に目に入ってきたのは、到着ロビーに並ぶ戻ってきた皆さん。隔離ホテル行きのバス待ちの列だと思いますが、私が以前戻ってきた時とはまた対応方法が変わってきているみたいです。日本へ入国するにはまだ PCR 検査の陰性証明が必要なので、今回は空港で受けることにしました。9月7日からはこの手続きがいらなくなります。中国マカオへ入る人たちは何か別の検査が必要なようで行列になっていました。受付は到着会、検査は到着会と出発会の間の部分です。以前出発時には入ることのできなかった到着ロビーも今回は入ることができました。クリスタルジェイドがそろそろ開店しそうなので、その前にセブンイレブンを覗いてみます。お土産コーナーも復活、マグネットやミニチュアカーはコロナ前と同じかそれ以上の品揃えです。お出迎え用の花束も売っていましたが、もしかしたら今はお別れ用に使っているのかもしれません。クリスタルジェイド、メニューはこれだけですが、早速いただきます。担々麺と外卵です。ずいぶんしっかりとしています。おなじみの小籠包も注文しました。最後に空港で食べた時よりもなんとなく味が良くなっている感じがしました。これからも頑張ってほしいです。到着ロビーのバス待ちの人たちは無事に出発されたようです。人の行き交う到着ロビー、 LED の電光掲示板の存在感が増していました。ここにいる人たちの中にはお見送りの方もいるでしょうが、お出迎えの方は一人もいません。早く元の空港に戻ってほしいなと思います。だいぶ人はいるのですが、中国へ入る人たちが検査の結果待ちなどで待っている例が多くて、セブンイレブンなどに入るとレジの人の第一声はマンダリンでした。おや、お掃除ロボットが走っています。こちらは止まっています。動かないなと思っていたらランプがついていました。早く助けてもらえるといいですね。存在感を増してきた LED ですが、こんな感じです。ちょっと解像度が荒くて、なんともなんともな感じです。以前私が到着した時はこの A 出口から出てきて、このスクリーンの奥の方へ案内されたんですが、今はもう閉鎖されているようです。上の出発ロビーはこんな感じです。結構人がいますが、皆さん大陸の方へ飛ばれる方のようです。待ち時間が長いのか、だいぶお疲れの様子。カートの上に座ったり、そのまま地面に座ったりして待ってらっしゃいます。ちょっと香港の空港っぽくない感じがしました。以上、本日8月26日のチェックイン前の香港国際空港の様子です。私はこれから一時帰国をするのですが、しばらくこの後動画が上げられなさそうです。また戻ってきたらいろいろアップしていきますので、その時までハチギン、ゆりでした。